2022年、11月21日、岡場駅の近くにある自転車置き場なんですけども、ずいぶん前から、放置されていて、まあ、中には盗まれた、気の毒な方の自転車などが、まあ、こちらにあると思われます。まあ、もともとそこは、その辺もね、自転車買った時にナンバー、記録しておく記録しておかないで簡単に持ち主見つかるとかそういう風なルールはあるんですけども、奥の方もう長年放置してある原付き、もう10年ぐらいほったらかしにしてるようなものが多いです。もうほこりのかぶり方とかちょっとね、これ近づいて撮影しなかったらまあ分かりづらいんですけども、とにかくたくさんあります。軽く10台以上あります。ああいう風な、もうボロボロのものも回収すれば金属だいぶ集まりますんでね。海外から大型の鉄鋼船、海外から大型の鉄鋼船一隻、購入するぐらいだったら自分たちの国に、残ってるもの、しっかりと、まず回収しましょう。このままだったらもったいないだけですよ。97地震についてのところをしっかりと、まず読んでください。なぜ地震が発生してるのかね。で、こういう地点は、神戸市にも他にもたくさんありますし、日本全国で見ると、まだまだあります。すべてのところから一斉に回収すれば、どれだけ金属が集まるか、もう想像につきますよね。そういうことです。